悶絶で痛い三つの図。人を痛め続けて25年本気で痛い。覚悟決めた人は概要欄、悶絶で痛い楽しんで。
で正解60分だったんですね。だいぶ痛かったね。でもだいぶほら背中が悪くなったの分かるかな。はい、では、ね、起き上がってください。はい、それで起き上がれたら腰痛じゃありません。あ、分かりました。どうです、腰痛くないですか？大丈夫です。今大丈夫です。はい、痛すぎた方がびっくりしたかな。今とってね、どんなことしたかって言ったら、はい、髪の毛を切って整えたような感じにしてるんですね。なのでこの状態がずっと続きますかって言っても、やっぱりまあ2、3ヶ月するとやっぱりまた汚れが出てきたりするので、そうですよね、まあ定期的にされた方がいいですよって言ってますが、痛かったよね。涙ですよね。涙出るほど痛かったよね。でまあ、やった方がいいですが、その辺の考え方っていうのはあの価値観があるので、まあ、疲れられたらまた来てもらったらなとは思ってますが、す、ね、痛すぎて二度と来ないけども結構いるので。以上でございます。私から以上なんですが、何か聞いときたいこととか何かあったりされますか？大丈夫？はい、大丈夫です。大丈夫です。痛かったね。痛かったですけど、はい、よく耐えました。いやいやいや、よく耐えました。はい、以上でございます。